3ヶ月と2日になります。今日は機嫌がいいです。ちょっと風邪気味です。こういう子出してます。あくびをしました。活発ですね。けーなんか出ました。今だ今だ今だ。片方を押さえるとよく出てくることが分かりました。